これ、それ、それ、それはいけません。その人、それはいけません。そちら、その方はいいです。この手はいけません。この手はいいです。これ、それ、あれ、コップ、花、鉛筆はいいです。この方、その方、あの方、この虫、その虫、あの虫、この猫、その猫、あの猫、この犬、その犬、あの犬、この鉛筆、その鉛筆、あの鉛筆、この花、その花、あの花、このコップ、そのコップ、あのコップはいいです。今日はここまで。またね。